もしかして皆さんは自分の部下に対して指示待ちばっかで全然自分で考えて動けないんだよななんて思ってないでしょうか。それ実は完全に自分、つまりあなたのせいです。もし今そう思ってしまっていても大丈夫です。この動画を見終わる頃にはどういうマネジメントをすれば部下が自ら動き出すのかかなり明確にわかります。はい、どうもサックです。今日はですね、指示待ち部下が自ら考えて動き出すという本のご紹介をしたいと思います。1万人のリーダーが学んだ部下を戦力に育てる技術ということで、こちらの本をご紹介していきましょう。この本どんな本かと言いますと、この本は自ら動き出す部下を生み出す具体的なステップを教えてくれる本になっております。もし皆さんの部下が全員自ら考えて動く部下だったらどうでしょうか。もう最高ですよね。仕事のストレスの9割ぐらいはねなくなるんじゃないのかなと思います。おそらく皆さんは今指示待ちの部下に悩まされていることと思います。指示待ちだけで自分で動かないとか、発言も少なくやる気を感じないとかね、そういった悩みあると思うんですね。かといってどうやったら部下が自ら動く人材になってくれるのか、その方法が分からなくて苦労されているはずです。その気持ち非常によくわかります。人の心というのはわからないですし、年の離れた部下となると余計にわからないですよね。しかし実は部下もこんな悩み抱えてるんですよね。自分で仕事を進めても勝手にやるなと怒られるしとか、指示ばかりでやり方が全然わからないとかね、こういった悩みを部下も抱えているというふうに言われております。実はこういった上司と部下のミスマッチが至るところで起きておりまして、その結果上司も部下もストレスが激化していくわけなんですよね。しかし安心してほしいんです。本書はそんな上司と部下のミスマッチを解消し、部下を自ら動く人材に変える方法が超具体的なステップに分けて書かれているんですよね。つまり本書を読めば誰でも部下を自ら動き出す部下に変えることができるようになるということが言えるわけです。著者は言います。部下育成には順序があり、それさえ分かれば誰でもできるということを言うんですよね。非常に心強い言葉です。ということで今回はそんな最高の部下を育てる具体的なステップ、こちらをご紹介したいと思います。著者曰く、指示待ちの部下が生まれる理由は2つしかないというふうに言います。それがモチベーションの問題とスキルの問題、この2つだけだと言うんですよね。なので今回のこの動画ではこの2つの問題を解消する具体的なステップ、こちらをね解説したいと思います。最高の部下育成方法を学んで最高のチームを作りたいっていう方はぜひ最後までご覧ください。ということで内容入っていきましょう。ではまず具体的なステップに入る前に、大前提としてなぜあなたの部下は動かないのかというところの解説からさせていただきたいと思います。現代の日本ではほとんどの上司がプレイングマネージャーなんですよね。2017年の調査によりますと 99.2% の管理職がプレイングマネージャーだったらしいんですよ。もうほとんど全てですよね。まあ、つまりですね、ほぼ全ての管理職がもう超忙しいっていうことなんですよね。本当に皆さんいつもお疲れ様でございます。上司が忙しすぎると上司と部下のコミュニケーションは減ってしまって、結果上司と部下のミスマッチっていうのが増えてしまうわけなんですよね。また忙しいと上司っていうのはピリピリしたりもしちゃいますんで、部下は萎縮して自分で考えて仕事をする気がなくなっちゃうんですよね。こうして部下のモチベーションはどんどん下がっていってしまうわけです。また部下とうまくコミュニケーションが取れないと、上司は部下の状況っていうのが把握できないんで、部下のスキルっていうのも上がっていかないんですよね。そんな中できないことまで指示してやらせようとするんで、部下は指示通り動けないのって当たり前ですよね。つまり部下は動かないんじゃなくて動けないんですよね。冒頭で部下が指示待ちなのは上司のせいだっていうふうに言いましたけれども、これがその理由になるわけです。じゃあどうすればいいんですかっていう話じゃないですか。実はその方法っていうのはそれほど大変なものじゃないんですよね。その方法は順を追って練習すれば誰でもできます。ということでここから本題のモチベーションを上げる5ステップと部下のスキルを上げる3ステップ、これをね順に説明していきたいと思います。ではまずモチベーションを上げる5ステップ、こちらをご紹介したいと思います。まずですね、指示待ちを修正するには部下のモチベーションを上げる必要があります。これなぜならですね、モチベーションが低いとノルマをこなすために質より量を重視しだすからなんですよね。まあ、つまりいかにいい仕事をするかよりもいかに無難にノルマをこなすかになってしまうわけなんですよ。これではですね、自ら考えて動き出す部下にはならないですよね。
まあ、こういった理由から部下のモチベーションは必ず上げる必要があるというふうに著者は言います。ではどうすれば部下のモチベーションを上げられるのか。そのためには部下の感情に働きかける必要があります。要はですね、部下自身がやりたいというふうに思えばモチベーションを高く仕事ができるわけですよ。なのでそのための方法っていうのを5つのステップに分けて解説したいと思います。ここからが本題ですね。5ステップいきましょう。まずステップ1、現在地を確認します。これは仕事においてどんなことができていて、どんなことが課題なのかっていうのを把握することですよね。まあ、具体的には仕事の一連の流れを分解して、できていることとできていないことに分けるんですよね。ここで大事なポイントは、できていることっていうポジティブな面から確認するっていうことなんですよ。この5ステップは部下のモチベーションを上げるためのものなんで、ここねかなり大事です。ネガティブばかりに注目していてもモチベーションは上がらないですよね。なのでまずできていることから確認しましょう。こうしてステップ1で現在地を確認しました。では次、ステップ2、会社の目標と部下の役割を確認する、こちらになります。ここでいう会社の目標っていうのは、例えば年商を丸々億円達成するとか、お客様の丸々に貢献するみたいな目標とか理念ですよね。どんな会社でも理念や目標はあると思うんですけども、それが部下の個人的な目標と一致することってまあほぼないですよね。まあ、するとですね、仕事とプライベートは別みたいな感じになってしまって、仕事のモチベーションが落ちてしまうわけです。まあ、要はですね、仕事にやらされ感があるとモチベーションが落ちてしまうんですよね。そうしないためにこのステップ2では、会社や部署の目標を達成するために自分自身が何をすべきかっていう役割、これをね明確にしていくんですよ。これを明確にすることで、自分が今やっている仕事が何のためにやっている仕事なのかっていうのが分かって、その仕事に意味が加わるんで、モチベーションが上がりやすくなるというふうに言っております。なんでやらされ感を減らすために役割っていうのを意識してもらいましょう。これがステップ2になります。ではステップ3、個人的な夢や目標を確認する、こちらになります。ステップ2で仕事のやらされ感を減らしたわけなんですけども、このステップ3でさらにやらされ感減らしていきます。じゃあステップ3どうするのかって言いますと、部下の本当はどうしたいっていう思いを聞くんですよね。まあ、この時会社や上司のニーズはもう脇に置いといて、部下の個人的な思いを聞くわけです。まあ、例えばですね、本当はどんな仕事がしたいとか、仕事以外のプライベートの夢はといった質問を投げかけるんですね。こういった質問によって部下の本当にやりたいことっていうのを聞いていくわけです。まあ、しかしですね、こういった質問を投げかけても、例えば管理職になりたいとか小説家になりたいみたいな長期の目標を語れるのって全体の2割くらいです。現代人はやりたいことがわからないって人かなり多いですからね。なのでそういった長期の目標が出てこない部下に対しては、例えば今日一日の仕事本当はどうしたいとか、仕事でやりがいを感じるのはどんな時みたいな短期型の質問を投げかけるようにしましょう。まあ、こんな感じでステップ3では部下の夢とか目標、こういったところをね確認していきます。これがステップ3になります。では次、ステップ4、部下の個人目標を設定する、こちらになります。ここまでのステップで会社の目標と個人の目標を確認しましたよね。そしたらこのステップで両者の目標が重なり合う共有ゾーンっていうのを見つけていきます。まあ、例えばですね、自分としてはエンジニアとして海外に赴任してグローバルに働きたいけども、会社はチームマネージャーとしての自分を求めているというふうにするとします。この場合、例えばですね、海外赴任するとしたら現地の採用育成も必須なんで、海外赴任のために今マネージャーのスキルを高めるみたいな感じで、この会社と自分の両者の共有ゾーンを見つけて、それに向かって仕事を頑張っていこうというふうにするわけなんですね。このように共有ゾーンが見つかればモチベーションマックスで仕事に当たれるというふうに言えるわけなんですよね。なので会社の目標と個人の目標がはっきりしたら、両者が重ね合う共有ゾーン、こちらを見つけていきましょう。これがステップ4になります。そしたら最後、ステップ5、10秒アクションプランを作る、こちらになります。最後に具体的なアクションプランを立てていきましょう。せっかく立てた個人目標も具体的なアクションプランを立てないと形骸化する可能性大です。年始の目標とかね、なかなかクリアできない人がいると思うんですけども、大体が形骸化しちゃうんですよね。まあ、かといってですね、なかなか実行しにくいプランを立てても仕方ないんで、最初の一歩、とっかかりの10秒でできるプランを設定しましょう。このたった10秒が成功体験となって、さらにモチベーションを上げてくれます。なのでですね、しっかりアクションプランを具体的に立てる、
このステップ5までしっかりやるようにしましょう。これが部下のモチベーションを上げる5ステップになります。一つずつステップをクリアしていくことで部下のモチベーションは確実に上がりますので、皆さんもこの辺ね、参考にして部下のモチベーションを上げていっていただけたらなと思います。では次、部下のスキルを上げる3ステップ、こちらもご紹介したいと思います。あなたは部下に対してなんでこんな簡単な仕事もできないのかとイラッとしたことはないでしょうか。まあ、例えばですね、仕事が遅いとかミスが多い、先を考えないとかね、いろいろあると思うんですよ。しかし実はこのような部下のスキル不足の原因は上司の側にあったりするんですよね。なぜ部下がスキル不足になるかって言いますと、上司が作業とスキルの違いを認識していないからだというふうに著者は言います。全ての仕事っていうのは作業とスキルに分けられるんですよね。作業っていうのは何かっていうと、やり方を教えればすぐできる仕事のことです。一方でスキルっていうのは教えてもすぐにはできず、経験や訓練が必要な仕事のこと、これをスキルと言います。まあ、例えばですね、自転車、これで説明しますと、例えば自転車の鍵は鍵穴の位置と鍵の回し方を教えれば誰でもすぐ開けられるようになるんですけども、一方で自転車の乗り方っていうのは知識として伝えてもすぐにはできるようにならないですよね。こんな感じで作業とスキルっていうのがあるわけです。これ当たり前に聞こえるかもしれないんですけども、仕事となるとこの違いを認識できていない方が非常に多いというふうに言うんですよね。まあ、要は自転車に乗れない部下に自転車に乗れって指示してるんですよね。そりゃできないですよ。しかしですね、安心してほしいんです。部下指導は一連のステップを踏めば誰でも部下のスキル不足を解消できます。ということで部下のスキルを上げる3ステップ、これをね、ここから解説したいと思います。まずステップ1、できていることを完璧にできるようにする。こちらですね、スキル不足の部下に対して上司がまずしなければいけないことは、部下が今できていることを承認すること、こちらになります。そしてですね、それを完璧にできるようにサポートすること、これなんですよね。多くのスキル不足の部下はスキルが不足しているがゆえに自信がないんですよね。そんな状態の部下にできないことをやらせても余計に自信がなくなるだけです。なのでまずはできることによって成功体験を積ませましょう。まあ、具体的にはですね、できるところまで戻ってやるんですよね。例えばコピーを取るとか会議の資料を準備するみたいな感じで、もう部下ができてること、ここまで戻ってやるようにしましょう。そしてそれができたら、助かったよ、ありがとうっていう感じで承認してあげるんですよね。まずはこっから始めましょう。そんなとこからやらなきゃいけないのって思うかもしれないんですけども、今部下育成で悩んでるんだったらこっからやるようにしましょう。これがステップ1になります。ではステップ2、できない作業をできるようにする、こちらになります。このステップでようやくできないことをできるようにしていきます。部下ができないことをできるようにするときはスキルじゃなくて作業、こちらを優先してください。なぜならですね、作業はやり方さえ分かれば誰でもできるんで成果実感しやすいんですよね。またですね、仕事の基礎である作業ができないとそれを応用するスキルは身につきません。なのでまずは作業からやりましょう。では具体的にどうしていくのか。できない作業に挑戦してもらうときは手順をまとめたアクションリストっていうのを作るのが有効になっております。まあ、いわゆるマニュアルみたいな感じですよね。こうして細かくやることが明確になっていると部下も作業が非常にやりやすいです。なのでまずは上司がアクションリストないしはマニュアルを作ってあげて、それを部下に渡してこのようにやってねっていう感じでやらせるんですよね。そうすると部下は非常にやりやすいんで作業ができるようになるということが言われております。これがステップ2になります。では最後ステップ3、できないスキルをできるようにする。作業ができたら次はスキルですよね。できないスキルをできるようにするにはちょっとね、作業とは違ってトレーニングが必要になってきます。ここではそのためのトレーニング、これをね、解説していきます。まあ、まずはですね、その仕事をする理由と根拠、こちらを確認しましょう。まあ、要はですね、なぜその仕事をやるのかっていうところ、これをね、確認してあげるんですよね。その上で全体の手順と最初に手をつけるべきもの、これについて教えていきます。これを部下に伝えたら実際の業務を上司がやってみせるんですよね。いきなりやってじゃなくて、まずは上司がやってあげます。ここまでしてから実際に部下にも同じ仕事をやってもらうんですよね。まあ、先ほど言った通りスキルはトレーニングが必要なんで、これをですね、反復練習しましょう。いきなりですね、はい、じゃあこの仕事やってって言っても部下はできません。
まずは理由と根拠を確認して、その上で全体の手順と最初に手をつけるべきもの、これを教えてから、上司がやってから部下にやらせる、これが一連の流れになっておりますので、スキルが身についていない部下に対してはこの手順で練習していって、その練習を反復練習するようにしましょう。これがステップ3になります。ちなみにですね、今回はステップ3まで紹介したんですけども、本書ではステップ4と5もあるんですよね。この4と5っていうのは作業とスキルを部下がさらにその部下に教えられるようになることだというふうに言っております。ここまでできれば上司の負担って格段に減るんですね。なぜならその部下が全部そのさらに下の部下に教えてくれるからです。なんでこのステップ2とステップ3の教え方を部下に徹底的に教え込んで、それをさらにその下の部下に教えてもらうようにできればもう完璧です。ここまでできれば完璧なんで、皆さんもぜひですね、スキルが身についてないって部下に対してはこのステップで教えていくようにしましょう。はい、いかがだったでしょうか。以上がですね、指示待ち部下が自ら考えて動き出すという本書の内容になっております。本書の内容はステップに分かれてて、非常に分かりやすい内容になっているかなと思いますので、まあ、具体的にね、この順番にステップ踏んでいけばモチベーションも上がるし、スキルも上がって部下は自ら動き出すというふうに言われておりますので、なかなか指示待ち部下が動かないんだよなっていう方はこれぜひ試してみてください。また本書にはですね、もっと丁寧にステップについて書かれてますんで、気になった方はぜひ本書を手に取って読んでみてください。概要欄にリンク貼っておきます。また本動画に何かコメント等ありましたら、ぜひよろしくお願いします。ということで本日は以上になります。ご清聴ありがとうございました。この動画が面白かった人、役に立ったという人は高評価とチャンネル登録